今27年、20年の節目の年には、憧れでした船村徹先生に歌を作っていただきました。先生が岩本久美しか歌えない世界を作ってあげたいと愛情いっぱいに届けてくださった、決して賑やかな歌ではありませんが、深みのある味わいのある素晴らしい20周年記念の歌です。道の駅。窓に一筋涙の雨がバスに揺られて流れゆく、過ぎたあの日が忘れられずに、一人訪ねた病の街、橋を渡れば見慣れた景色、あなた追いかけ道の駅。木の香りを胸いっぱいに誘い込むような秋の風、好きになるほど苦しくなって、遠回りしたあなたへの愛、川を渡ればほらふるさとが、きっと待ってる道の駅。